替え刃式のこの刃の交換の方法。全然切れない。これ錆びちゃってるね。どうやって交換するの？替え刃式のこぎりは様々な種類があります。今回はフック式を紹介。その1、硬さのあるもので刃の上を軽く叩く。その2、刃を上にして柄を軽く叩く。刃の扱いには十分注意しよう。準備 OK。いざ同工具売り場へ。パッケージをよく見て、あ、これがぴったり。フックの形状が一致するかしっかり確認。いよいよ交換。フックを引っ掛けて取り付け、背金を硬いものに打ち付ける、または江尻を硬いものに打ち付ける。替え刃式取り替え完了。切れ味復活。また見てね。